こんにちは、海のひとときです。簡単に思えるサビキ釣りですが、魚がいるのに釣れない時ってありますよね。今回はそんなサビキ釣りで釣れない時に水中でどうなっているのかを見てみたので、ぜひ参考にしてもらいたいと思います。簡単な仕掛けの図も含めて説明していきますね。それでは今回使っていくサビキ仕掛けをご覧ください。最初は餌を入れる網かごを上につけた形です。竿は毎度おなじみエギングロッドに2000番のスピニングリール、かなり前に浮き釣り仕掛けの作り方の動画のものとほぼ一緒です。仕掛けの作り方はぜひそちらの動画からご覧ください。じゃあまずはオーソドックスな浮きの下にカゴをつけるパターンで試してみます。長い。はい、でラストに、浮きがこれが3号なので同じ、3号をオモリフィカーとしてつけます。はい、これでとりあえずは1個目完成。これでやってみますか。かなりの数がいますね。浮力と重力のバランスもバッチリです。餌の中身が出ていません。竿がうまくしゃくれてない可能性があります。しゃくるとは煽るとも言います。仕掛けを竿を上げて引っ張ることで餌がカゴから出ます。カゴの中の餌だけが食べられていきます。下の針たちと同調することがないので、当然魚が針にかかることもないです。今回とても好条件の日に撮影に挑めたようです。2つ目の釣れないパターンです。今のがしゃくりです。アジと念仏ダイの毛根です。餌が流されています。潮の流れ、波、風の影響で仕掛けが横に流れていくことがあります。そうすると餌と針が馴染むのが難しいです。下についたサビキを見てみましょう。
全く反応はありません。上に上がってみると、カゴから出ている餌に群がっているようです。釣れないパターンの3つ目です。竿をしゃくって餌を出します。表層に釣りたい魚が集まっています。また表層だけで餌が食べられてしまってますね。表層で釣りたい場合はブリッジ仕掛けが有効です。従来の仕掛けの先端に重りではなく浮きをつけます。それによって右図のように表層で針と餌が同調するようになります。どうやらこちらも下の針には反応はないようです。竿、リールは先ほどと変わりません。上についていたカゴを下に移動させます。重りがついているカゴであればそれがいいでしょう。今回は網カゴとナス型重りをつけていきます。それではご覧ください。はい、そしたら一番下に重りと網をつけてみて実際に投げています。仕掛けを投げてから数分、カゴの中の餌も少ない状態。ここで少ししゃくりを入れてみます。魚が集まってきましたが、餌と針が離れてしまっています。アジが針を見切っているのが分かりますか？餌の量が少ないと同調する機会が減るので、こまめに餌を入れて打ち返すといいです。釣れたパターンを最後にお見せします。竿をしゃくります。念仏台がかかりました。アジがいる層よりも深いところに餌が広がっています。この状況だとアジか念仏台かは運次第ですね。アジがやってきました。当たりがありました。
本命の味です。釣れるときはカゴの中の餌と針が同調しています。餌の量は活性が高いとき以外は十分に入れて、針と餌が重なる機会を作れると良さそうですね。また潮の流れや時期など環境によって魚のいる層が違うので、こまめに深さの設定をすると釣果アップにつながります。釣れないなという時にいろいろな要因を想定して仕掛けを試行錯誤できると、パチッとハマった時に自分だけが釣れてるなんて状況も夢じゃないです。ぜひサビ引き釣りを始める方や釣れなくてどうしようと考えている方の参考になってくれたらなと思います。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた来週お会いしましょう。